皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回は Life is Strange True Colors のファミ通紹介をしていきたいと思います。主人公アレックスの特殊能力は他者の強い感情を取り込んでしまう能力です。本作の舞台はコロラド州の山奥にある町へ、イブンスプリングです。感情に寄り添うのか、それとも正すのか、その選択が他人の人生を変えてしまいます。アレックスの能力は他人の感情をオーラとして見て体験できる能力です。それは住人たちとの関係に影響を与えて、時には彼らの人生そのものを変えてしまいます。見た感情に寄り添ってあげるのか、それとも正すのか、どう行動するかは慎重に選ぶ必要があります。過去作同様、今は良さそうに思える選択肢が後々いい結果をもたらすとは限りません。感情がオーラとして見えます。アレックスは近くの人の怒り、悲しみといった心の中の強い思いがオーラとして見えて、それによって発生する選択肢はその感情にどう反応するかが試されます。オーラの色は感情によって違うようです。また後ろの姿の女性はビフォー・ザ・ストームにも登場したステフのような女性もいるようです。アレックスは兄の誘いもあってコロラド州の山奥にやってきますが、兄はある事件で帰らぬ人となってしまいます。彼女は兄の死の真相を探ることになります。そして主人公のアレックスは他人の強い感情を取り込んでしまう特殊な能力を長い間隠し過ごしていたようです。キャラクターボイスは風間優子さんですかね。風間伴優子さんと書いて、なんて呼ぶんでしょうかね。ちょっとわからなくて申し訳ありません。まあそんな感じで今回はこの辺で Life is Strange True Colors のファミ通紹介を終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録および SNS での拡散をよろしくお願いします。